となります。1番線には上野行きの列車到着となります。次の上野方面の列車、おおむね12時20分頃を予定しております。上野方面ご利用のお客様、1番線をお急ぎください。この後の上野行きの列車につきましては、12時20分頃の到着を予定しております。1番線には上野行きの列車到着です。下り方面の11時10分発の高崎行きは時刻通りで運転しております。11時10分発の高崎行きは時刻通りで運転しております。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は15両です。この列車の前より5両は籠原止まりとなります。グリーン車は足元の白い15両乗車口4号車と5号車でお待ちください。まもなく3番線に普通高崎行きが参ります。危ないですから黄色い線まで。籠原行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。